おしゃれに仕上げたい。プーレイ。道の周りにはやはりこういうことになっちゃった。デメリットとしてはいつかこう巧み。はい、どうも皆さん、マグリーでございます。お元気でいらっしゃいましたでしょうか。前回はですね、かつ世界でですね、素晴らしいシステムを組みまして、何かのお役に立てればということでね。そうですね、ああいうこう誰も触ってないところをこう触るっていうのいいね。ジャダさんがきっかけをくださったっていうところもありますし、はい、まあ、楽しかったということで、はい、今日はですね、こちら、そう、カズ世界の前に多少手をつけさせていただきました。あちらでございます。ちょっと様子が変わっておりますね。ここをね、ガラッと変えていきますから、皆さん。ちょっと怪しげな雰囲気にね、ちょっとどんどん変えていこうというふうに思っております。こちらのチャンネルは年末年始を除くほぼ毎日マインクラフト動画をお届けするチャンネルでございます。私が中野翔マグニー、以後、お見知りおきよろしくお願いいたします。収録外でですね、このソウル松明を増やしました。この松明があるところ全部にあることをね、もう今右手に持ってますが、やっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。本日もやってまいります。翔太！楽しいやつですわ。楽しいやつですわ。あ、裏でね、ツリーファーム回して。なんで回したかっていうと、多くのこの苗木が欲しかったから、回す、結構回しましたね。はい。余ってますね。これまた燃やせばね、炭になるわけなんですが、今は燃料が必要ないのでね、燃料無限なんで、建築ってわけでもないけどね、多少の、まあ、建築と言っていいのか。道の周りには、やはりランダムで、あ、ここね、作ったところでございます。さあ、で、ここからなんですが、オークです。なんでオークなのか。巨木になるから。巨木だと、そうだな。まあ、ジャングルとか、ダークオークとか、松とか。ダークオークが雰囲気的にね、ベストなのかなとも思ったんですよ。怪しい感じを出すなら。しかしね、ダークオークないのよ。だから使えないのよ。で、松もこれほら、苗木が全然足りないじゃん。じゃあ、話をオークに戻そう。なんでオークなのか。巨木になるからですね。例えば、普通にこの状態で生やすとなると、これもちろん普通のオークの状態になりますよね。その横にブロックを2段積むことによって、これは、やっぱ3ブロックか。押して。おーい、来い。ほらー、こうやってね、多少の巨木になってくれるんですよね。これを狙ってやりたいんです。今普通のブロックでやりましたが、これが足場でできたなら非常に簡単だなと。3つ積む。しかし巨木にするには、うわー、いけるな。うん、足場で大丈夫だ。よっしゃ。ああ、なった。ほらほら、時間はかかるけど、これがまあ多くのいいところというか、まあアカシアでも同じような感じになるんだけど、多くの方がよりこう森感を出せるというかさ。はい、ほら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 。こんな感じですよ、皆さん。もう全部、もう葉っぱで囲ってやりたいぐらいの気持ちでいるんですよ、上を。これをね、あくまでこう人工的にやるっていうところにね、ロマンがあるわけ。ふふふー！地味だな、地味だな。で、そんなに離さない。なるべく近くに作っていくことで、このようにですね、密集された上になる。ほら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 。理想だよね。理想。で、その下にはソウル、松明が怪しく光っていると。例えば、ここに普通に、ちっちゃいの生やすとか。要するに、ほんとこの道、私が昨日じゃない、前々回しっかり作ったこの道以外は、もう、木が埋め尽くされていて、で、その木が埋め尽くされているところに、こう、機械がね、それぞれの機械がね、存在しているという、なんとも不思議な場所を作りたい。なんだよ、ちっちゃくなっちゃったじゃん。もうちょっと大きいの生えてくれないと。こういうところに生やすとどうなるのか。ああ、なるほど。まあ、高さが制限があるからね。どうしてもこうなっちゃうのか。こういうところとか。上にあるじゃん。機械が。機械を潰すことはないと思うんですけど。いった。けど、この高さになるのか。なるほど。上に何があるかを判断して、成長してるようだ。こういうところ、こう邪魔になるなーっていうようなところは、もうハサミで切っちゃう。恐れていた事態というか、あ、こういうことになっちゃった。いいんですよ。
理想なんだけどね。理想なんだけど、これ、ちゃんと動いてくれますかって。ちゃんと動くんならいいんだけど、っていう。断線はしてないと思うけどね。そう、ピストンの前とかちょっとやばくないか？うん。ピストンの前だけは、まずいと思うんだ。もうそれ以外はもう完璧。もうこうやってね、めり込んで、逆にこう、めり込んでいってもらうと、ありがたいぐらいなので。もう一個立てたいな、ここ。でかいの。よーし、よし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 。でけえのができ、ちょっと待って待って。またなんかややこしい感じになってないか？想像以上に、めり込んでる。大丈夫だと思うんだ。これなんか、葉っぱが BUD の、なんかきっかけになっちゃって潰れるみたいなことがありそうで怖いね。はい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 。めり込め、めり込め。理想だ、理想。めり込んでください。大丈夫か？大丈夫か？そんなこと言っちゃって。めっちゃいい感じにめり込んでくるね。いや、ほんとにね、理想です。もうね、骨粉がやばい。骨粉の消費がすごい、やっぱり。まあ、せめてツリーファームの周りぐらいは、囲えるぐらいはやっとこうかな。これなんか、なんか裏技ありそうだな。巨木を、多くの巨木をもうちょっと効率的に生やす方法みたいな。ありそうじゃね？ポドゾルの上ですが。よっしゃー。ポドゾルの方が生えやすかったりすんのかな？大丈夫か？大丈夫か？すごいところに入、すごいところに今、入り込んでるよ。はいはい、すごいところに入り込んでる。あそこも、きっと TNT の爆発でやられると思うけど、それはそれでいいんだ。マジでね、望んでる通りの生え方してくれるわ。あー、これ大丈夫？巨木になった。ちょっとじゃあ、マジで、この入り込み方大丈夫か？上、大丈夫だね。大丈夫だな。あそこも絡んでない。みんな、すごいことになってきてる。もう潰れたら潰れたら諦めるから。それぐらいちょっと男らしくね、諦めますから。あ！びっくりした。蜂いてもいいか、別に。バーンってびっくりした。お、見てほら、この、機械との密接感。本当に大丈夫なのか？なんとかコンクリート機構のところまでは食い込んできたぞ。かといってね、満足いく仕上がりにはまだなっておりません。こことかだってしょぼいのね。ここちっちゃいの、ここに。よしよしよし。まだ骨粉はね、ツリーファームの方に結構残ってて、もうすでに何回かパクリにね、行ってます。これ最終的に、それぞれの機構。これ、かまどが潰れるってことはないと思うんですよ、これ。ツリーファームが怖いよね。本当に。今、その、あー、うおー、生えた。生えた、生えた、生えた。ダメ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 。これでいい、これでこれでこれでいい。よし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 。じゃあ一番怖いとこ、ここ。はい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 。はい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 。これでいいはずだ。もう、なんでしょうね。もうずーっと機械のことばっかやってたから。もう今しめだよな。もうこれ以上やるなと。マグニさんよ。もうこれ以上お前は機械を触るんじゃねえ。お前は建築をするべきだろうと。資材を効率よくいくら集めたって、それを持て余してるようじゃ、その資材をやるやつを作った意味がないだろうということでね、皆様からのお叱りの声がね、ちょっと聞こえてくるようなので、すげえ、もう大好き。もうね、ほんと、ほんと好き。こういう感じ。これやっぱ自然の中にある感じ出てるでしょ、これ。想像以上にすごいことになってるから。マジで楽しみにしててほしい。もう下から見ると、何があるかわからないような状況にはなってきている。来るか空気を読まないビッグツリー。来た！ちょっと邪魔してないかどうかも確認してくるね。はいはいはい、大丈夫だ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 、こことかは特に問題ないはずだね。ちゃんと道は通れるようにしとかないといけないからね、皆さん。道なんだから、ほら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 ね、馬で通ることを想定していくなら、高さ3がないとダメだった気がする。乗った状態でこういう感じかな。じゃあ上から見てみる？ほらー、やばいことになっている。跡形もなくなってるというか、ほらちょっとこの辺りの景色とかかっこよくない？自然とテクノロジーの融合。うん、まだ骨粉が残っているので、よりもじゃもじゃ感をこう出していきます、この中に。
こうやったところで、道としてね、草の道としてやったところには絶対に生えないわけですよ、雑草と、そして花がね。なのでこう森の中により、より自然感を出すために、ポップンで色とりどりの花、そして、力強く育つ雑草をね、生やしてあげることで、よりかっこよくなるというね。デメリットとしては、いつかこう匠の存在にね気づかずね、大爆発を起こしてしまうことが予想されますが、おやつ、ほらこういうところで回収されるんだぞ。なんかよくない？よしよし、オッケーじゃないか。下から見てもなかなかにジブリ感が漂っており、こういう自然と気候の共存を、表現してみました。拠点から見ると、あーすげー、なんか高い木々が立っていると、出ると道はあるけれども、こうやって進んで、あ、こっちかと。これもう完全に道だってわかるもんね。うん、草の道が生きてるよね。でこっちにも行けるんだと。あ、でもこっちにも行けるんだなと。何なんだここは、何なんだこのはしごは、ん、どうなって嫌がる。さあ動くかな。動いちゃったね。動いちゃったって言っちゃったけど、動いたね。これが私の建築だ。